皆さんおはもか。夢の世界の花畑に住んでいるバーチャル YouTuber の花城もかです。今日は6月26日、誕生花は美容柳です。美容柳には気高さ、きらめき、多感といった花言葉があります。初夏に黄色のお花を咲かせます。お花の名前は枝先がちょっと垂れ下がっていて、葉っぱが柳に似ていることから名付けられました。花言葉の気高さは、鮮やかで黄金のようなお花の色と金の糸のように長いおしべの雰囲気が気品のあるため付けられたのではないかと言われています。多感の花言葉もこの特徴的な長いおしべから連想されたそうです。また美容柳も柳と呼ばれていますが、音切り草花のため柳ではありません。この機会に一緒に覚えれたら嬉しいな。知人に誕生日の方がいらっしゃいましたら、おめでとうと感謝の言葉を伝えください。それでは花城もかでした。今日も素敵な一日をお過ごしくださいね。いってらっしゃい。